はい、今日もゴジラ戦略会議の時間がやってきました。今日は隣にちょっとゴジラに出てこないキャラクターが座っていますが、聞いてみましょう、はい、あれですよね、はい、くれくれタコラツイッターの中の人ですよね。そうですね、はい、なんで場所、一応なんて名前でやってるんでしたっけ、森の住人 S です。じゃあ S さんなんですね。そうですね。あ、どうもいつもお疲れ様です。よろしくお願いします。で、今日なんかツイッターでバズったっていう、あ、らしいですね、弁当、はい、でもこれタコラじゃないですもんね。いや、タコラじゃないけど、ほらタコっていうことですよね。そうですね、タコつながりで。わかりますね、これ。はい、商品名はこれなんて言うんですか。ゴジラ対引っ張りだこ飯です。これ早い話は駅弁ですよね。そうですね、もともと西日本の方で売れている引っ張りだこ飯っていうお弁当があって、うん、それにゴジラがつくっていうコラボ商品です。これ S さんが多分商品化担当されてるじゃないですか、はい、どういう経緯でこれ作ろうって話になったんですかね。神戸にあるは淡路屋さんっていうお弁当メーカーさんからちょっと一緒にやりたいんですけど、プロっていうご連絡が来て、じゃあ、あのタコだったらやっぱほらもう怪獣オタクには当然タコといったら戦いたいものじゃないですか。大ダコです。ほら、あの猿とは戦ったことあるけれども、ゴジラとは戦ったこともない大ダコがついにこの弁当上で対決するっていう、なるほど、あ、っていうコンセプトなんですね。そういうコンセプトなんですね。あ、なるほど。まあ、確かに東方特撮映画で大ダコって出てきたのは2回、フランケンシュタイン対バラゴンとサンダタイガイラとキングコング、そうか、3作品ですね。ゴジラそうだ、どうしてもガイラのイメージが。これ表面のこれ、ここの紙の部分って、はい、よく見てこれ書語字になってるんですよね。そうですね。だから書語字が明石海峡で、はい、明石海峡大橋で大ダコと戦ってるっていう、はい、なるほど。そうですね、明石には上陸したことはないんですけど、ゴジラは、まあ、ちょっと一応書語字にしとこうかなってこれ側面、壺の側面もちゃんと、はい、あのなんですか、こう立体加工で、はい、ゴジラとタコを戦ってるんですね、大ダコが。そうですね、そこはもう職人さんにすごい一から掘ってもらってる。あ、そうなんですか、はい、めっちゃこだわってんじゃないですか。あ、そうなんだ。じゃあちょっと開けてみていいですか。あ、そうそう、食べてください。なんかこれはあれですね、この紙取ると、あ、はい、裏側結構ちゃんとゴジラの足跡とかがこう配置されてて、あ、そう、それは障子の1号スーツの足型ですんで。あ、これ4本足のやつですもんね、はい、4本指なんで。そうかそうか。で、中見るとこれなんですか、この書房寺のコースターみたいなやつ、蓋かな、すいません、ごめんね、何一つ見えないんですけどコースター、コースターっていうか蓋ね、フィルムフィルムじゃない、フィルムの上にね、書房寺の足跡の、はい、あ、なんかそれ内蓋ですあ、これただの内蓋ですか、はい、なんかこれめっちゃ美味しそうっすよ。いや、元もめっちゃ美味しいんで。めっちゃ美味しそう、うまそう、すげえうまそう。普通にカメラマンが感想を言ってますじゃあちょっと普通に食べていいですか。あ、どうぞ。アジアさんのツイッターとか見てると、どこで売ってるとかの情報出るんですよね、これ。そうですね、あの本当は2019年1月5日に、うんうんうん、アジアさんの店舗で発売して、うんうん、まあ、その後関東にも来てるんですけど、うんうん、あの多分今後発売場所が増えたら、アジアさんのツイッターとかで、うんうんうん、告知してくれるんじゃないかなって思ってます。多分言っときます。淡路屋さんにやってってお願いします。ちょっと正直、はい、マジで今年食べたもので一番美味しい。いや、何せね、朝作りたてだから。これすごい。タコがめっちゃ美味しいでしょ。うん。マジで美味しいですよ、これ。で、もともとのタコ飯の中には、うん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 、あの卵は入ってないんですよ。うんうんうん、で、うずらの卵は、あんま言ってないんですけど、ゴジラの卵をイメージしてるっていう。あ、ウズラの卵入ってるんですよ。でもこれはあれですね、結構ちゃんとゴジラグッズとしてもいい商品だと思いますね。あ、よかった。で、ちゃんと実も伴ってるし。そうですね。だからもし駅弁だから、どっかの駅とかでもし見かけたら、はい、ちょっとぜひお手に取ってほしいなと思いました。で、ね、でも食べ終わった後の壺は洗ってペンケースに、うん、ペンタブにしたいとかいろいろ使える。なるほど。じゃあ今日はこんなところで、はい、ありがとうございました、本当に。ありがとうございます。じゃあ皆さん、また次回よろしくお願いします。お願いします。タコラもよろしくお願いします。タコラもね。はい。